まだ暗い海にやってきました。まもなく夜が明けます。露草も朝露に濡れ綺麗です。さあ飛びますよ。今日は何が見えるでしょうか。わあ、綺麗。今日は綺麗だ。嘘。でかいハンマー。嘘でしょ今。いやーすごい。あまりの光景に解説も忘れて見入ってしまいました。申し訳ありません。いやでも言葉にならないですね。自然ってすごい。おお、頑張れスナベリー。鳥に負けるな。まあまあおじさんは応援してるよ。ん？いっぱいいる。飛んでる本人はカモメのつもりなんでしょうね。どうしても鳥になって横から見たいようです。この波紋は全部スナメリなんだろうな。やっぱりそうだ。かわいいね。もうなのもいるんだね。おお、交尾してる。あ、全然録画するの忘れてた。嘘でしょ。もういつものことですね。これ遠くの海じゃないんですよ。皆さんのすぐ近くの出来事なんです。ん？どうした？魚じゃないよ。やっぱプロペラが起こす波を魚だと思うみたいだね。集まってきた砂ぶりが。違うって、これ全部砂ぶりか。うわーすごいなー。この波紋は全部スナメリですね。おや、今度はカップルでしょうか。それとも1年以上経った子供を連れた親子でしょうか。もし親子だったら子供はお母さんの下に授乳のポーズで隠れるはずです。さあどうでしょうね。いや、なんとも言えないな。うん？この触れ方はやっぱりカップルのようですね。へえ、まだやっぱり繁殖期は続いてやるんですね。うん？日が高くなってきたのかな？
だいぶ明るくなってきました。水面に白く見える点々は何でしょうね。ちょっと降りてみますね。ああ、これビゼンクラゲです。へえ、中華料理によく出てくるクラゲですよね。おや、波間に隠れる親子のスナメリをドローンが撮影しています。関西では波魚と呼ばれるそうですが、確かに波にそっくりですもんね。赤ちゃん可愛いですね。この赤ちゃん生まれてどうでしょう、 2,3 週間っていったところでしょうか。まだまだそんなに大きくはなさそうです。ん？そういえばドローンはどこ行った？まだ追いかけてるのかな。赤ちゃんがいるから呼吸が短いですね。あー、いたいた。お、この距離ならあいつで届くかもしれません。前回はちょっとあんまりいい成績残せませんでしたからね。ラジコンボートの周りにプラ板でスナメリ型をつけてみました。さあ、今回は頑張ってみます。オンボードカメラの映像です。このボート確か中国製で5000円ぐらいだったと思うんですけど、今回は上空からも贅沢な撮影をしてもらいました。かっこいいね、結構。前方水中カメラの映像にはビゼンクラゲがたくさん映っていました。いや、これ波と同じ速度に合わせるの大変。スナメリは影だけスッと今通っていきました。これだけです。まあ、せっかくなので以前から思っていた仮説を試すため、スナメリの遊び場、岩場へと向かってみました。後方水中カメラの映像です。尾びれが映ってますね。なんとスナメリと同じようにフンをさせてみました。乾燥エビです。しっかり巻いて前進したらどうなるかですが、上空からも撮影してもらっています。まあ、ちょっと粒は粗いですがスナメリと似ています。早速ボラが後ろをついてきました。やっぱりそうかな。スナメリの糞を食べに魚が近寄ってくると僕は仮説をしたんですが、もう一回やってみることにします。魚の多い岩場でもう一度。残りがわずかだったのが残念ですが、やっぱりボラがついてきました。僕の仮説は正しかったようです。今回はスナメリ型ラジコンボート頑張りました。はい、おかえり。改めて空から海を観察してみることにします。ホームポイントが更新されました。いると思えば見えるし、いないと思えば見えない、それが自然です。離陸。うわぁ、目の前にいるのはシュモクザメです。頭の先端がへこんでいれば赤シュモクザメ、平らか丸ければ白シュモクザメ。以前は赤だけだったんですが、最近は海水温の上昇で両方見られるようになってしまいました。日が昇りよく見えるようになったのか、スナメリが活発に魚を追いかけています。おで叩いて食べた。おほほほ、めったに見られない光景です。お母さんにべったりな赤ちゃんがやってきました。もうだいぶ大きくなっていますが、皆さんは覚えていらっしゃいますでしょうか。生まれた時ドローンが大好きで、こんなに身を乗り出していつもドローンのそばに寄ってきたスナメリの赤ちゃんです。今はお母さんにべったりで、ドローンが近づいても相手にしてくれません。理由はおっぱい。水温も高まり、夏に向けて早く大きくならないと
いろんなものから逃げることができないですからね。頑張れ赤ちゃん、頑張れお母さん。こちらは2組の親子が合同で子育てをしているようです。ただ右側のお子様がちょっとやんちゃなようで、左側の赤ちゃんはお母さんにべったりなんですけどね。なんと微笑ましい光景でしょう。珍しいですね。お母さんべったりだった赤ちゃんが離れて右側のお母さんの横に行きました。ひょっとしたら気を使っているのかもしれません。なんて言うことを聞くいい子なんでしょうか、って言ってるのかな。へえ、背中に乗るんですね。右側の子も戻ってきたようなんですが、また離れていってしまいました。お母さんはしぶしぶ後を追いかけていきます。なんとかみんな無茶をしないですくすく大きくなってくれるといいんですけど。ドローンが帰ってきました。クリック。どうでしたか？目の前のものいろいろ見えましたか？皆さんは夏ススキの仲間を見たことがありますか？浜辺に行くとたくさん見られるんですよ。僕が100人の読者にも満たない YouTube を続けているのは、皆さんに身近な自然の凄さ、楽しさ、尊さをどうしても伝えたいからなんです。だからスナメリたちにも、時にこんな方々にも一役買ってもらっています。今日目の前を飛ぶアサギマダラという蝶を見ました。本来は秋に来て南西諸島沖縄へ飛んでいく蝶なんですが、この日毎年通っていた沖縄の終戦記念日、慰霊の日だったんです。行けなかった僕は朝手を合わせるしかありませんでした。海は世界中つながっています。もちろん命も世界中みんな一緒だと僕は思います。ではまた次回。